しょい。早速行きたいと思います。おお、風の森の楽しみ方を教えてください。風の森のアキツホと、アルファタイプ1、こちら紹介したいと思います。まあ、ここ1、2年ぐらいで一気にこうブレイクスルーしたというか突き抜けましたね。まあ、これ面白いのがこの風の森の室賀生酒アキツホっていうのが、まあ、風の森の最初の商品なんですが、まあ15年から20年ぐらい前に、まあ、風の森っていうのが、リリースされて、まあ、その時から、まあ、室賀生原酒だったんですね。どういうきっかけでスタートしたかっていうと、まあ、奈良で、風の森を作ってた今の、社長の先代ですね、まあ、大阪とか関東の仲いい酒屋さんにもう絞りたてをそのまま瓶詰めにして取りに来てくれたらもう出来たての渡すよみたいな、そんな感じで近い距離の中で、まあ、ピッチピチの生酒をこう販売してたんですね。やっぱそれがすごくこう評判がいいので、いっそのことも一年中室賀生原酒のブランドを作って全国でも売ってみようかなということで始まったのがこの風の森シリーズですね。僕も初めて飲んだのはね12、3年前ぐらいですかね。その時からまあ風の森は風の森だったんですね。もちろんそのずっとブラッシュアップされてるんで進化してる部分はあると思うんですけど、飲んだ時の鮮烈さとかっていうのは今飲んだ風の森とその10年前に飲んだ、風の森の感動っていうのはもう同じなんですね。今日の話の最初に言ったここ1、2年でいきなりこうブレイクスルーした感じっていうのは、簡単に言うと時代が風の森に追いついたっていう感覚ですね。なんでこんなに先進的で、まあ、うまさが直感的に分かってなおかつこう隙のない作り込まれたその高い技術をね感じられるように、この酒が10年前ぐらいからもちろん売れてはいたけども、もっとこう大々的にその日本中でその盛り上がらないのかなと思ってたんですけど、この10年っていうのは日本酒全体がどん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 フレッシュになってきて、一旦こう香りもすごく派手なところだったけど、また今こう落ち着く傾向にあって、風の森のような味のところに味がこう集約してきたんですね。なのでちょうどその市場のお客様の口の感覚と風の森の味がピタッとあったのがここ1年なのかなと。で5年前ぐらいかな、リリースされたこの風の森アルファタイプ1っていうのは風の森の続編というか、もともとあるこの風の森に未来に向けての取り組みを合わせたものをこのアルファシリーズですね。まあアルファタイプ1なんですが、タイプ2、タイプ3、タイプ4、タイプ5と、まあ、それぞれのコンセプトが違うんですが、まあ、この風の森のタイプ1がまあ一番分かりやすくて、もともとの風の森のアルコールを低くした低アルバージョン、まあ、やっぱり日本酒のそのアルコールの高さっていうのは、まあ、結構時代に対してね、ネックにもなってるし、ちょっと度数が下がっただけで食事との相性も良くなるので、まあ、そういった意味でこう現代またここから先 の、 その次世代に向けて日本酒がどうあるべきかというものを詰めたものがこのアルファシリーズなんですね。風の森のこの通常の秋津男とこのアルファタイプ1を飲み比べてもらうと、まあ、今の時代の最先端とこれからの時代のこう切り替わりのこの地点を見ることができると思いますので、まあ、ちなみに風の森はちょっと安すぎて、これね、まあ、ちょっとお客様から怒られるかもしれないけど、風の森の山本君に、いや、ね、こんなクオリティのものをこの価格で出されたらこの業界たまったもんじゃないんであげてくれって今お願いしたことがあるほど、すごくお客様に良心的な価格ですので、ぜひ2本、飲み比べてみてはいかがでしょうか。今日の酒クエスチョン、風の森の楽しみ方は時代の先端の酒、風の森の今までとこれからをご堪能ください。ありがとうございました。